しましょう。手とか上げてもらいましょうかね。挙手でね、お願いします。いいですか、はい、僕らブロードキャスト、はいはい、知ってる、はい、もしくは知らないよって方、全員上がりますよ。そしたら知らない、いや、すごいですよね。すごい節操がない、覚えて帰ってくださいよ。今日君でブロードキャスト、個人名もね、あ、各々の名前をね、よろしくお願いいたしますね。それより皆さん元気かちょっと聞いていいですか。あ、そうですね、皆さん、はいはい、元気ですか。熱い、はい、バラバラですね。バラバラでしたね、これはね。はーいみたいなね、感じで。いや、でもありがたいです。急にそうやってバーって言ってもわかんないですよ。急になんか言われても、はいはいはい、なんて返してかわかんないですもんね。そうですよ、決めてない。じゃあ、せーの。じゃあ、わからん。せーのもわからないでしょ。おーでも、オミアルディジャーでも、なるほどね、ロードキャストでも、応用聞かないでしょ。いいんですよね、覚えて帰ってもらいましょうよね。お願いします。ロードキャストっていう、はいはい、コンビ名とともに、個人名も、各々の名前をね、できればいいですか。お願いいたします。僕の名前からいいですか。こっち行きますね。僕の名前フルネームでね、はい、あの吉村健二、こういう名前、逆から読んだらジンケラムシオですよ。いりません、いりません、そんなん、そんなんいりませんから。あ、拍手もったいない、もったいない。全然やってないです、誰も。拍手誰もやってないです。そうです、そうです、メガネの彼がね、あ、僕の、ちょっと変わった名前でして、なかなかないんです。これ覚えて帰ってもらいましょう。お願いします。名前本名でね。本名ですよ。ボーノっていう、すごくないですか。ね、これ本名ですよ。本名なんですよ。本名で、ボーノっていう、ね、周りとかね、お友達いないでしょ、芸名でもなんでもなくて、なんでもないんですよ。ボーノっていう、ずっとガスバーナーかなんかで燃やして、いや、ボーが激しい、ボーノ、うん、かわいい、かわいい、赤ちゃま、うん、イエーイ、もう飽きちゃった、飽きちゃいましたね。ボーノって、ボーノっていう、あのイタリア語でボーノってあるじゃないですか。美味しいっていう意味でね。発音的な一緒ですけど、感は一緒ですよ。もちろん漢字で書けますから。そうですね、日本字。漢字わかりやすく言うと、はいはい、あの房総半島の房に、あの字ですよ。房総半島の総でボーノっていう。それ房総ですけどね。それあの単純に房総半島の紹介に。房総さん。房総さんじゃないんですよ。野原がのんがついてボーノっていう。ボーノっていうんですよ。ね、すこれだから特技を、あ、なるほど、披露して。そんなんがあればいいです、ね。それで拍手いただきましょうよ。なるほどね。モノマネとかなんか。ああ、じゃあちょっと。細かいやついきましょうかね。行きましょう。水かぶってそれ振り払うドナルドダックってやつやりますね。じゃあちょっとよかったら拍手させていただきます。なるほど、じゃあ行きます、失礼します。どうですか皆さん、一泊置いてなくてあれ一泊待ってください。笑っていいと思うみたいに、はい、やれやお前、先導したんでしょうが。もう受けたねえじゃないよ。じゃあ僕も今練習中のモノマネやってもいいですか。練習中、皆さんあったかいんで。なるほど。ルパン三世というアニメが大好きで、あるよ、その中のキャラクターの一人、ルパンのキャラクター、いいですか。はいはいはい、うん、あーばい、おお、まだ練習中、やばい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 って、やばいって、そりゃないぜルパン、お前誰だよ。全員ルパンかなと思って聞いてた。まだ練習中の、あ、じゃあ腹話術、腹話術できるの、ちょっと披露して、あれ声が遅れてないよ。じゃあやるなよ。できてないんだよ。遅れてないから。遅れてないじゃないよ。覚えて帰ってもらいましょう。お子様がおられる。お子様おられます、ね。やっぱ可愛らしいなと思います、ね。確かにね。大好きなんですよ、子供が。子供？はい。本当好き？好きですよ。本当？そうよ。そうやって言うやつに限って大体子供好き。そうです。宣言してますから、ね、子供なんかやってあげたことあるの。例えば僕夢があるんですよ、もし自分の子供ができたらね、クリスマスの時期にね、枕元にプレゼント置いてあげるみたいなやってみたい。お父さんがよくやるやつね、クリスマス子供で寝といて、子供をこうやって寝て、そーっと入っていってね、いいクリスマス言うとめるか、起きてちゃまずいんだよ、起きてちゃダメなんだよ。そんなんじゃないよ、ですから一緒に例えばね、お歌とか歌ってあげるの。臨床、臨床いいね、カエルの歌とかね。ああ、ベタにね。久しぶりに歌いましょうよ。歌ってみましょうか。ここで披露しましょう。ああ楽しい。じゃあ僕先行きますから、はいはい、あと追っかけてください。私がね、僕の合図で入ってくる。了解です。歌がいい。カエルの歌、カエルの歌がわかるわ。目の前で先導されてもお前分かってるわ。分かってました。分かってますよ。あ、そう？そうですよ。ちょっと歌変えましょう。歌変えましょうか。例えば僕の好きなピクニックの歌って知ってます？ピクニックの歌。共に手を取りラララララなっていう歌なんですよ。動物の鳴き声たくさん出てくる、ね。そうそうそう。だったら僕の好きな動物の鳴き声入れさせてください。オリジナルを。それ歌います。あ、じゃあ歌ってみましょうか。いきますよ、はい。共に手を取りララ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 ラ、アヒルさんガーガー、はい。ララララララ牛さんもジュージュー。焼くんじゃない。焼いちゃダメだよお前、ダメだって言ってんだよ。鳴き声です、ね、鳴き声じゃないんですよ。鳴き声で一つじゃないんですよ。鳴くでしょうね。子供はね、うん、もし泣いたら、うん、あやしてあげなさい。あやすぐらいできますよ。子供あやせる？できるできる。じゃあ俺が泣くから赤ん坊で、うん、あやしてみて。いいですよ。はいはい、泣かないの。お兄ちゃんのこれ見てごらん、いないいない、
後時計オリジナリティがすごいよ。違うの？違うよ。ここで寝かすけど。ああ、じゃあそれ最後やって、ちゃんとね。はい。あ、寝れないの？じゃあ子守唄ってあったけど。かわいいベイビー、バイバイ。殺すな。もういいよ。どうも、ありがとうございました。Thank you so much。どうも、ブラボーキャストでした。ブローキャストさんありがとうございました。では続きましてマジカルラブリーにご登場いただきます。皆さん拍手でお迎えください。どうもお疲れ様です、マジカルラブリーでございます。お疲れ様です。どうもどうもお久しぶりです。皆さんいろいろおっしゃいますけども、野田と村上でマジカルラブリーと申します、はい、あの先週も来たんですけども、はい、あの 見てるよって方いますか？もう、まあ、なんかで見たよ。あ、そうですか。先週見たよって方で、はい、もうあのどうせまた脱ぎますんで、はい、脱ぎます。また脱ぎます。楽しみだ。もう脱ぎますか？もう脱ぎかけてます。もう、ね、もう徐々に脱ぎかけてますもんね、はい、ぜひともね、もう脱ぐ楽しみにしてください、もうすぐ見えますからね、はいはいはい、僕ね、皆さん僕のこと知らない人いると思うんですけどね、はい、あの僕脱ぐのめっちゃ早いですよ。脱ぐのめっちゃ早いんですよ。見ててください。いきますよ。よし、すぐ脱いでくださいね。よーい、スタート。全然早くないって。全然早くない。おい、体つきがすごい。体つきよ、いいよ。これが皆さん、これが待ち遠しかったんでしょ。いいです、子供に見せないでください、振り返って。ありがとうございます。皆さん、これもうあのアルディージャのホーム戦のね、あの風物詩にしたいんですか、これを。夏のアルディージャのホーム戦の子供にですね、もう、はい、あの今日もどうせ脱ぐんでしょうって言われましたんで、ね、ここ来る時にもうどうせ脱ぐんでしょうって言われましたからね、はい、どうせ脱ぎました、ね、もう脱ぎまして、野田クリスタルというんですけど、野田クリスタルというんですね、皆さん、あの実はですね、僕はもうあの今日あのネタをやらないです。もうあの宣伝に来ました。いや、そう、宣伝にちょっと話してみました。宣伝に来ました。もちろん、あの応援も来ました。応援にも来てるんですけど、応援にも来ます、はい、なおかつ宣伝もします。そうですね、はい、何ですか？はい、なんとですね、僕がですね、はい、あの野田の日記という本を出したんですね。そうなんです。皆さん、あのここで僕売ろうかと思ってたんですけど、はい、それはもう勘弁してくれというアルディジャー側からの要望でですね、絶対に売らないでくれということになりましたんで、関係ないから売らないでくれということになりまして、はい、とりあえずあのこれがですね、あの吉本の大宮劇場にですね売ってますんでね、はい、あの来た際はぜひね、はい、買ってください。あのもしくは僕がこのあの今日これ持ち歩いてますんでね、あの見つけ次第大宮で見つけ次第声かけてください。あのこのここの敷地内だと売れないので、はい、あのどっか街で見つけてください。街で見かけてください。もらいに行くぞ。あ、じゃあ2袋持って歩いてますんで、はい、僕に GPS をして、はい、で僕がこうやって歩いてますんで前で、はい、ぜひとも見つけてください。こいつだけ見つけても買えないです。そうです、僕あの持ってないんで。こいつを見つけて俺も見つけてください、ぜひね。僕があの居場所を伝えますんで、はい、そこにぜひ行ってください、ね、はい、それであの面白いんですか、これは。そう、あのこんな筋肉ムキムキのやつがあの面白い本書けるとは思えないんですけど、僕は。なんとですね、これ、はい、あのとんでもないあのちょうどいい時期にあのマタウスさんが帯っていうね、これはすごいですよ。これアクター合唱取る前にたまたま頼んだんで、ラッキーでした。ラッキーでした、ラッキーでした。これね、帯書いてくれた人がアクター合唱取っちゃったっていう、とんでもないことになりました、はい、だぜひ買ってくださいこれね、あの400部しかないので、100万部でしたか。なんと僕今はもう現在120部突破してますから、万はついてるんですね、はい、120部突破してますので、はい、突破しておりますので、あの又吉さんの帯のある下巻の方が売れているという、ね、上巻の方もぜひとも帯の方が高いんでね、はい、お願いいたします。いいです、宣伝の方このぐらい、はい、そんな感じです。じゃあ、はい、最後にですね、彼がですねモノマネやりますんで、それで終わろうと思います、はい、それで盛り上げてね、あの今日の試合勝てるように皆さんテンション上げて、お会いしましょう、はい、じゃあ、 あのウルトラマンのモノマネで締めたいと思います、はいはい、じゃあ、似てるなと思ったら拍手していただければ、はい、すごい気持ちよく終わりますんでお願いします。あ、うん、お願いします。
結構大きい声が出ますんで、あのびっくりされないように。ああいいと思うよ、うん、そしてああそして知ってるね、うんうん、それでも聞こえるから大丈夫だよ、いくよ。